当だ、北海がってる。こっちっすか？向こうっぽいっすよ。はい。これがエアコン入った状態。はい。本当だ。マジか。というわけでね、今日はちょっと159にも異音の発生っていうね、ちょっとトラブル発生しちゃったんだけど、147もまだガラガラ音の故障直ってなくって、それでもこの前20万ぐらいかかって、で、今回159でしょ。159ちょっとね、新潟往復で何時間だっけ、15、6時間運転しっぱなしだったから、やっぱりね、ガタ来ちゃったのかなって感じですね。焼けちゃってなんかもうゴムとかが溶けちゃってて、ショップの人も、もう走行距離結構行ってますからね、なんていう話だったから、そろそろだったのかなとは思うんだけど、新潟往復っていうのがね、ちょっと致命傷になっちゃったかなって感じですね。バタバタっとなんか今年になってから結構お金かかってるんだよね。147に結構金かかっちゃってて、159はね、わりかしいい子だったんですよね。そんなに故障なくって、故障らしい故障って今回初めてなんじゃないかな。前回故障寸止めで終わったんだよね、確かね。シャフトブーツだけの交換で済んだんで、今回はちょっと本当はもう20万近いお金がね飛んでく故障だったんだけど、なんとかリビルト品が見つかったんで、半額10万ぐらいで、10万いかなかったかな、9万ちょっとぐらいで済んだんだけど、いやーちょっとね、もうこれ以上ちょっとお金の負担がねお金の負担をしたくないっていうかね、お金の負担できないっていうかね、もう本当に故障はないように、ちょっとお願いしますよって感じなんだけどね。147に結構手かけてたから、159もちょっとひねくれちゃってるのかもしれない。よくわかんないけどね。なんかね、今回のそのエアコンのコンプレッサーって、そんなに音はなんかしなかったんだよね。新潟行く前は。新潟から帰ってきてから気がついたって感じ。だからやっぱり道中、故障したんじゃないかなと思うんですけど、エアコンがね出なかったんだよね、冷風が。で、ガス抜けちゃってんだなと思ってたんだけど、ガスが抜けてるの
どうのこうのっていうよりはもうなんかね、エアコンのコンプレッサーが、ダメだったんだね。いやー、でもちょっとびっくりしました。20万かよみたいな。20万コースがちょっと2回も3回も来ちゃうと、ちょっとこっちも一応いくらだっけね、2年間で50万ぐらいかかるかなってだけなんですよ。車検合わせて50万か。一応50万ぐらいはかかるんじゃないかなと思ってるんだけど、まあ2台で100万でしょ。でもちょっとそこまでそこは限界って感じでさ、かかってもいいよって話じゃないんだよね。だから、ちょっと、アルファ持ってる方はね、まあこういう出費に慣れてるかもしれない。まあ僕も慣れてるんだけど、まあでもお金がね、こういうとこで飛んでくっていうのはさ、どっちかっていうと、こうドレスアップに使いたいじゃない。まあ、修理であんまり使いたくないなっていうところがあるんで、まあちょっとね、いたわって今度は運転しようかなと思ってますね。ちょっと無理をさせちゃったっていうのもあるんだよね。2日間ずーっと乗りっぱなしで、エンジン回しっぱなしで、高速も何時間も乗ってるからさ、やっぱりしんどかったんだろうね。というわけで、ちょっと、まあドライブね、こう適度なね、ドライブ楽しみたいと思います。今日の動画はここまでです。ご視聴ありがとうございました。